人間が山舞踏会に挑むなんて前代未聞。胸がドキドキしちゃうね。あ、この鬼はあれはグループなの？怖すぎ。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ってことで、ちょっとこの過去の世界、この過去の世界のもう一個、このトレジャー写真、このカエル、これがね、ここの薬局の前にある置物、ここか。よし、向かうぜ。じゃないかと。どこや薬局。もうちょっと先か。あ、開くよね、確か。お、あったあったあった、角のところ。このカエル、何かある。これはなんであんなリアルな感じに書くんかな。はい、トレジャーボックス。風魔のアーク、つくものを5個手に入れた。ん？風魔のアーク、もののけを5個手に入れた。いっぱいやったね。やったね。はい、ってことで閻魔舞踏会の会場に行きますよ。まあその場から飛べるんやけど。飛べるんだけど、かこよう魔界へ移動します。はい、来たー。で、閻魔舞踏会の会場へ。怖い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 、事故が起きる、事故が。このマネキンはちゃんと店員さんしよるね。じゃあ、ふみちゃんに入れ替えていこっかな、また。よいしょ。もう特に別にストーリー的にもどうも関係ないかなって思うけん。強そうな妖怪がいっぱいいるね。みんな閻魔大王座を狙っているのかな。あ、ここにキュッピーが。ちょ、待って、この辺なんかあれじゃない、雲外鏡とかおらんの。あ、おるおるおる。キュッピーの横、基本的にキュッピーの横なんかな。よいしょ。ペローン、見つけていただきありがとうございます。私の鏡の世界を通れば遠いところにもひとっ飛びでございます。よし、これでこの場所にワープできるようになった。オッケー。ってことで、さっきの、いつきに声をかければよろしいのかしら。ぽいね。ああ。さあ、急ごうぜ。閻魔舞踏会、もう開会式が始まるってよ。とうとうここまで来たか。なんか緊張してきたな。皆の者。静まるがよい。これより閻魔舞踏会開会式を行う。開会にあたり、妖魔界を滑る王、閻魔大王様からのお言葉を頂戴する。すべての妖怪たちよ。ついに、新たなる大王を決める日がやってきた。この閻魔舞踏会を勝ち抜いた最も強き者に、私は閻魔大王の名を継がせる。この閻魔大王も、ただし、なんかその前回の舞踏会で勝利したってこと？ただ力の強き者だけが王の資格を得るとは限らぬ。仲間の傷を癒す者、戦略で仲間を動かす者、そうした才能でもまた皆を導くことができよう。さあ。よって今回の舞踏会は団体による必要を許可する。仲間と力を合わせ、この戦いに挑むがよい。そういう場合は閻魔大王複数ってことになるんかな。本当の力とは何か、それをどう使うべきなのか、すべての妖怪に頂点に立つ王として答えを見出すのだ。それでは、これより閻魔舞踏会を開催する。皆の健闘を祈るぞ。まあ、でも男の子が閻魔大王にならんといかんのよね、未来を変えんためには。これは仲間と力を合わせるだと。随分と甘くなったものだな、閻魔大王。誰、
次の閻魔大王の座につくのはこの私だ。何者にも邪魔させんぞ。後ろ姿しか見せてくれない。ああ。いよいよ予選が始まる。みんな気合い入れていこうぜ。ねえ、係の人から聞いたんだけど、予選って休憩なしの3連戦らしいよ。え、そんなに一気に戦うの？大変だ、しっかり準備しないと。強そうだな、みんな。なんか見るからに強そうなやつばっかりだもんな。装備とか必要なものも見直しておこうぜ。うん。準備が済んだら受付に行こう。大丈夫、僕たちならきっとやれるさ。おお。よし、行くぜ。どこやどこや。ルーミン、ヤッホー。はーい。閻魔舞踏会受付にようこそ。君たちが噂の妖怪探偵団ね。ヌラリさんから魔導鏡の核を見ておけって言われてるんだよね。誰誰？すごい、バッチリじゃん。さすが大王様がお認めになった人間。それじゃあ早速予選大会で説明してあげる。予選の会場に入場すると休憩なしぶっ続けの3連戦が始まるよ。こっから先はセーブなし、バトル以外での回復もなし。妖怪探偵団のみんな、心の準備はできてる？オッケー。人間が閻魔舞踏会に挑むなんて前代未聞。胸がドキドキしちゃうね。あ、この鬼は、あれはグループなの？怖すぎ。それじゃあ鬼闘技場までお進みくださいませ。ご分を祈ってるね。ありがとう、風民。さあ、行こうか。始まりました、閻魔舞踏会。東ブロック予選1回戦はこちらの組み合わせ。人間界と妖魔界の平和を守る魔導鏡の使い手たち妖怪探偵団と、かわいいな。熱い系と寒い系2つの温度系妖怪をついに統一。玄魔将軍率いる熱寒統一軍の戦いです。人間が出場すると噂では聞いていたが、まさか初回からわしらの対戦相手になるとはな。予選なんかで負けるわけにはいかないわ。気合い入れていくわよ。勝ち進むのは俺たちだね。いや、弱そう、大丈夫。両者場内に揃いました。準備はよろしいですか？よろしいですね。それでは参りましょう。予選第1回戦、熱き戦いに幕開けです。人数は制限とか別にないの。確実にこっち側人数が多すぎて、相手がかわいそうな気がするんやけど。さあ行くぜ。記念すべき初戦ってやつだ。かっこいいとか見せてくれよ。みんなならきっと勝てるよ。ジャーボーグレートか。第一エロフェスティバル、イエーイ。まさか予選なんぞで負けてしまうとは。けど最高に熱かったぜ。絶対予選突破しなさいよ。負けたら許さないんだから。大丈夫、余裕。一瞬で終わったもん今の戦い。やっぱ武器を変えたのも強いね。予選1回戦は妖怪探偵団の勝利です。イエーイ。お次は予選2回戦。妖怪探偵団と同じく予選1回戦を勝ち上がったチームは、フューニャン率いる選抜高等妖怪チーム。妖怪たちのエリートと呼ばれる彼らの道場です。まあ強い奴らやね。ケータ、シン、やはりお前たちも来ていたのか。やれやれ。もったいないな。彼らと戦う時がこんなに早く来てしまうとはね。いや、いずれぶつかり合う定めだった。その時がほんの少し早まっただけのこと。ああ。妖怪探偵団、いざ勝負。さあ。両者場内に揃いました。準備はよろしいですか？よろしいですね。では参りましょう。予選第2回戦、ファイト。大丈夫。戦ったことあるよね？なかった？手伝っただけかな。よっしゃ、こーい。バトルスタート。よし、メラメライオンシャドウサイド。体力に気をつけてね。みんなファイト。メラメラ獅子合計マン。ここまでか。なかなかやるな。全然余裕でーす。余裕でーす。
ていて。お、追撃ユリボー行け。フェイ。いい感じの勝利の仕方。すがすがしいほどの乾杯だ。お前たちのガッツは最高だ。負けは残念だけれど楽しいバトルだったよ。この先お前たちを待つ戦い、我ら見守るとしよう。イエイ。お金も稼げるしいい感じ。さあ次が最後か。大丈夫、ヘトヘトやけど。すごいぞすごいぞ。予選2回戦を制したのは妖怪探偵団だ。あとオロチとか一瞬で死んだよねなんか。さあついに来ました、東ブロックの予選最終戦。絶好調の妖怪探偵団と戦う相手チームは誰や。うわー来たー、クローに率いる地獄の門番図、泣く子まだわる鉄壁の鬼軍団だ。クローン、お前たちがここまで勝ち進むとはな。だが我らを超えていけるとは思うなかれ。この先に進むことはあかん。エンマ宮殿を守る女の実力見せてやろう。エンマ大王様、わしらの活躍見ていてくだされよ。さあ両者場内に揃いました。準備はよろしいですか。よろしいですね。では始めます、予選最終戦。勝つのはどっちだ。いやー鬼がエンマになるのはちょっとね。ものすごい出世にはなるけどね。クローンたちが現れた。よっしゃ行くぜ、バトルスタート。予選最終戦だ、このまま進め。いけるよみんな、もう一踏ん張りだよ。よし、セイリーシャドウサイド、神なるタイガ、セイリー。水はあまり効かないですって。しかし勝利だよ。予選突破は妖怪探偵団だ。エンマ大王に参加を認められた謎の多いチームですが、今後も見逃さない試合を見せてくれそうです。あれやったんや実況。初めて姿を見たわ、シャトーブリアン。体力もあんま減らんかったね。予選突破おめでとう。ありがとう。耐え、次も連戦だってさ、しっかり準備しないとね。お前たち舞踏会は今のところ順調だ。だけど俺たちの目的はエンマになることじゃねえ。俺たちは姉ちゃんたちの魂を奪った妖怪をこのエンマ舞踏会で絶対に探し出すんだ。でも今まで戦った妖怪の中には魂を奪う妖怪なんていそうにないよね。弱かったしね。俺も知ってる妖怪が多かったし、エンマ様の復活もまだ手がかりがないし、本戦が始まる前に情報を集めておきたいんだけど。申し訳ありません。そこらの妖怪をどうせ聞き出したのですが、大した情報は得られず不甲斐ない限りです。びっくりした、めっちゃ飛び込んどったけん俺の知らんかった。脅すな脅すな。ちょっと坂見くん、そういうことしなくていいから。お前たちどうしてこんなところに。何、誰。あなたはタマモ。タマモ、こんなところに何してるんだ。まさかまとわりいい妖怪に魂を運んできたのか。お前が集めていた魂、どこにドイツに渡しているのか言ってみろ。そんなこと言えるわけがないだろう。さっき後ろ姿が映っとったやつかな。この人型みたいな妖怪。くそ。逃げ足の速いやつめ。みんな追いかけるぞ。無理やろ、消えたんや。行きましょう。やつは人間にもなりすます化け狐です。姫、くれぐれもご注意を。まあね、女の人に化けとったもんね。この世界で人間になっとったらわかりやすいけどね。はい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。でも無理やろって思ったけど、タマモンを追いかけようってことは、追いつけるんですか？瞬間移動とかじゃないんですか、あれ。